契約期限が迫っている草なぎ剛は退所後に芸能事務所へ所属せず、当面はフリーランスで活動するようだ。草なぎは温和で真面目な性格として知られており、芸能界内外で評判がいい。仕事は前の仕事が押すというようなことがなければ必ず時間通りに行きます。毎日遅れた場合もマネジャーではなく彼自身がスタッフに謝る。敬語をしっかりと使うし、誰にでも愛想がいいため、草薙のことを悪く言う人間はほとんどいません。ジャニーズ退所後も草薙と仕事をしたいという人間は多くいるでしょう。しかし、そんな草薙にも異変のある時期があった。今年5月に新宿の路上で子犬を抱き、涙しているのを写真週刊誌に報じられ、波紋を呼んだ。路上で人目もはばからず泣いていた草薙。この件で当該週刊誌も草薙を取材しましたが、すみません、頑張りますと話すのみで涙の真相は語りませんでした。しかし本当はなぜ泣いていたのか理由が分かっていたのですが、対象が草薙だったために同情して書かなかったというのです。草薙は6月初めにジャニーズ事務所と話し合い、退所の道を選んだ。草薙はかなり人目のつく場所で座って泣いていたのですが、ふざけるな、裏切りやがって、あの野郎と繰り返しつぶやいていたというのです。この様子は多くの通行人が目撃していて、草薙とみんな分かっていても声をかけられなかったそうです。つまりは5月の時点で中居正広の裏切りを知っていたのです。草薙の涙は中居に対する悔し涙だったのだ。草薙は中居がスマップの独立を先導しながら最後に手のひらを返してジャニーズに残ったことに恨みすら持っています。真面目な草薙だからこそなおさら根に持ったのでしょう。草薙らしい涙の真相だ。なるほど、辛抱、まずは裸になってだな。草薙くん、毛根や髪の毛、植毛への恨みでしょう。根、何で犬？中居が悪い。ラスボス木村を倒したら真のラスボス中居が見たいな。しかも仲間と思ってたパーティーのリーダー、壮大な RPG にできるな。フィクションですと表記してアイドルグループの栄光から分裂騒動から顛末からこれからと脚本書いてもらって連ドラ化したら見てみたい。業界や事務所の暗部は描けないだろうけど、中居が普通にスマステ出てた時点でそんなことあるわけない。中居なんか嫁もいないんだから思い切って独立すりゃよかったんだ。スマップの中居じゃなくなっていろいろと痛感したんだろう。この上ジャニーズじゃなくなったらと思うとね、また全裸になったのかと思った。一番の腹黒は中居だったわけか。いい職務を教えてやったのに裏切りやがって、やっぱりこいつ変わってるよな。はいはい、解散。同情してたら泣いてた記事も出さんだろ。泣いてた理由がこれの通りならすごく合点がいく。理由を伏せてたのは草薙に対してではなくジャニーズと中居に対する忖度だろうけど、今までは情報が錯綜してて手ぬるかったけど、これで中居バッシングが加速するな。草薙に対してはあまり悪い印象はなく、香取に準じて辞めたイメージなので、その分中居に対しての印象はガタ落ち。初期装備、バンダナ、タンクトップ、短パン、スニーカー、スケボー、でんぐり返ってバイバイバイ。中居は草薙たちのために残ったんじゃなかったのか。完全に想像じゃねえか。花粉症って言われてなかった？そもそも中居は元からスマップでいたかったし、ジャニーズ辞めたくなかったんだよ。みんなが強行だから優柔不断でフラフラしたんだろうな。どう見ても普通に花粉症だっただけだろ。服は着ていたんでしょうか。ドラマチックだな、こいつは使える。ニサスの新しいヒーローとして大活躍してほしい。浅見光彦シリーズでもいいぞ。またすごい作文来た。ちょ待てよ、古いドラマみたいな独り言ですね。あの野郎と繰り返しつぶやいていたというのです。キムタクのことやで。香取のスマステは終了。おじゃ、マップは継続とはいえ、ホームページでは次回放送予定日調整。